父である神よ、すべての人に限りない慈しみを注いでくださるあなたに希望と信頼を込めて祈ります。災害によって苦しい生活を送り、不安な日々を過ごす人々の心を照らし、希望を失うことがないよう支えてください。また亡くなられた人々には永遠の安らぎをお与えください。すべての人の苦しみを担われたキリストがいつも共にいてくださることを祈りと行動によって証しできますように、私たちの主イエス・キリストによってアーメン。